はい、こんにちは。今日はですね、BWiZ100 懐かしのスクーターをちょっと手に入れたんで、レストアしていきたいと思います。不動車です。時間かかりますけどね、ぼちぼちやっていきたいと思います。はい。ここまでバラしたんですけど、ちょっともうこのインシュレーターがひび割れちゃってるんで、交換ですね。あとキャブはちょっと一回ね開けてみてなんですけど、まあなんか不動車なんだけどちょっとね、磨いたような跡がありますね。まあいずれにしてもね、エンジンもちょっと全部開けて、クランクシャフトとピストンと交換していきたいと思ってます。なんでエンジンを下ろしていきます。バッここまでね、バラしました。で、そんなにすげえ状態が悪いわけではなさそうですけども、フォークとかねオーバーホールして、タイヤも使えそうなんですけどね、もう溝がちょっとないんで、もう早めに交換ってことでねやっていきます。ここからはとりあえずエンジンを下ろしていきます。
よし。